はい、どうもこんにちは、 N スタジオのリュウです。テイルズオブアライズの続きをやっていきます。ちょっとミスしちゃって間違えてこの一個前のやつの動画を消しちゃいました。やっちまった。とりあえずリンウェルが仲間なってだね。ジルファが敵に捕まったであろうっていう状態からリンウェルが仲間って、次もう一回街に戻って状況を確認しに行こうっていうとこまで行きました。ので進めていこうと思います。わあ、やっちまったマジで。静かね。それらしき人影も見えない。もう連れてかれてしまったのか。ねえ、村の人に話を聞くなら隠れてても意味ないよ。それにどうせ誰かしらが密告すると思う。おい、シオン。その子の言うことはもっともだわ。どうせ私たちのことは知られているんだから、こそこそするのは無意味よ。まだ敵がいるかもしれないぞ。だったら小屋まで追ってきたはずよ。ここにもう敵はいないわ。さっさと住民に話を聞くわよ。いつもあんな調子なの？よく一緒にいられるね。まったくだ。村の人に話を聞いてみようよ。おっ、その前に栄章の支配者っていうのがあったね。敵の精霊術でも栄章がある類のやつは遠くから仕掛けてくる上に威力もあって厄介だな。私邪魔できると思うよ。邪魔？栄章している時って心が無防備になるんだけど、その隙に集まった力を横取りする技があるんだ。横取りってどうするんだ、それで。自分で好きな時に使えるように取っておける。横取りした力を解放するだけだから、その一回きりだけどね。あとそれをされると集中できなくなるから、相手はしばらく詠唱できなくなるはずだよ。相手の術を奪える上にしばらく使えなくする。リンウェルの魔法はそんなことまでできるのか。一族秘伝の奥義だからって学ばされたんだ。この先詠唱する強敵に出くわしたら、リンウェルの力が鍵になりそうだな。うん、難しいけど頑張るよ。次奥の一手。リンウェルの魔法って毎回呪文を唱えないといけないのか。うん、呪文自体に何か力があるわけじゃないけど、詠唱することで精霊力を練り上げていくんだ。時間はかかるけど、その分強い力を呼び起こすことができるから。唱えている最中を邪魔されたらどうなるんだ。それはやり直しになっちゃう。集中が途切れると集めた力も散っちゃうから。そうか。じゃあリンウェルが唱え始めたら敵に邪魔させないようにしないといけないんだな。うん、お願い。あ、でも一つ奥の手があるよ。私詠唱が終わってもね、一つだけなら発動しないまま魔法を手元に置いておけるんだ。それって使うときはいきなり使えるってことか。すごいな。うん、まだうまく使いこなせないけど、きっと役に立つと思うから。フルルがずっとニコニコして飛んでんの可愛かったな、今。クエストマークじゃん。なあ。随分そわそわしてるが、どうしたんだ？おい。まさか誰かを密告しようとしてるのか？それともされそうなのか？違う。じゃあなんで？ズーグルが、ズーグルが？邪魔で。また黙っちゃった。ズールが邪魔？
村の外のどこかに行きたいってことか。うーん、でも勝手な移動は禁じられてるし、そんな危険なことをするかな。それともよほどな理由があるのかだな。やっぱり見ず知らずの相手には話したくないみたい。悪い人じゃないとは思うんだけど、うん、そうか、なんとかしよう。よし、それじゃあズーグル退治だな。え、どういうこと。そのままの意味さ、村の周りのズーグルを退治するんだ。どう転んだって彼の損にはならないだろ。それはそうかもだけど、あ、いいさ、俺たちが勝手にやることだ。無理に話すことはない。アイスウルフ7体か。星マークあっちに入れた、もしかして。あ、これジルファを追ってか。サクッと7体倒してくるか。あ、いた。フルル、お友達見つけたね。フルルが出たらじゃあ頼まれてたやつが警戒しないとね。あと、もうちょい。よーし。あ、間違えた。あと4体だね。その前に、術技を変えよう。これが確か新しく覚えたやつだな。あれが例の相手に。突破するぞ。あっちこないよ。やれるよ。ごめん。ギルファ。まだない。ないから。あれ、終わりだ。ひらめけ。へい。下げろ。と。炎よ。くらえ。下げろ。下げろ。やだ。続き。こっちにもいる。突破するぞ。私から落とせるわ。次。終わりだ。炎よ。するぞ。マッコ。止め。燃えろ。無知な殺人。炎よ。マッコ。マジか。うん、シオンにしちゃったね。リンウェルでやりたかったな。よし、これくらい倒せば。少しは安全に通れるようになっただろう。さあ戻ろう。この中にも？どこにいるの？フルル。まあまず報告しよう。いや。待たせたな。見つかる範囲で辺りのズーグルは倒してきた。少しは安全に道を通れるようになったはずだ。じゃあな。あんたが何をしたいのか知らないが、うまくいくといいな。
それじゃ。待ってくれ。なんで、そのあんたらは何の得意もならないのにこんなことを？あんたがズーグルに食われるかもって思って嫌な気分になった。それだけさ。そんな理由でズーグルと戦うのか？蛇の目だってあるのに。誰かが死なずに済むのを、そんな理由とは思わない。あんたたちここに来る途中、山小屋のよろずに会わなかったか？ああ、そういえば、あんた彼に用があったのか？俺、結婚したい人がいるんだ。は？そっか、それでよろず屋さんに作ってもらいたかったんだ。今までわかるのか、リンウェル。うん、あのね、袋をかたどったお守りに大切な人への思いを込めて送るの。この国に伝わるすごく古い風習。まだ覚えてる人がいるとは思わなかったよ。変かもしれないが、シスロディアがこんなだからこそ思いを形にして渡したいんだ。うん、とても素敵だと思うよ。でも待てよ、ヨロズヤならこの村にもいるんじゃないのか。山小屋のやつは俺の幼馴染なんだ。大切なお守りだ、お守りだ。俺どうしてもあいつに作ってもらいたかったんだ。なるほど。そうだったのか。なら十分体張った甲斐があったな。この国の人もそういうことをするんだって知ることができてよかったよ。ありがとう。俺もあんたたちのことは忘れないよ。メザイ224。変わった名前だな。メザイっていうのは小さい村を示す符号みたいなものだよ。地名じゃないのか。じゃあ224は？うん、管理のためのただの投資番号。地名すら管理されてるっていうか。なんかクエストマークがいっぱいあったな、今上見たら。お、フルールが反応してる。どこにいるんです？この辺で鳴き声はしてるな。ん？どこだ？困っている人はいないか？何にでも首を突っ込まないで。いた。お友達見つけたね。近寄らないでくれ。こっちまで疑われる。あっち行けって言うのがわからんのか。他の連中に勘違いされるだろうが。人間不信にも程があるだろうっちゅうの。まあそういう村なんでしょうけどね。おお。なあ、あんたそのよかったらシラジン分けちゃくれないか。シラジン？リンウェル知ってるか。お酒の名前だよ確か。当たり前だろって。なんだよ、よく見たらお前らよそ者か。ち、通報される前にどっか行っちまえ。急に態度が変わったぞ。無理ないよ、みんな隣近所でさえ疑いながら暮らしてるもんだもん。なあ、あんたどうしてそのシラジンって酒が必要なんだ。レナがいない、いようといまいと生きていくために働かなきゃならんだろうが。けどシラジンなしじゃ凍えちまう。ただ飲むんじゃなくて寒さをしのぐためなんだな。あいにくシラジンそのものを持ってないが、何かできることはないのか。うん、見返りよこせなんて言ったりしないよ。本当か？ならシラジンの材料をくれ。ズーグルから取れるやつだ。ズーグルの素材にそんな使い道があるのか。奥が深いんだな。あ、これ私はいいの？ひょっとしてこれじゃない？ああ、そう、それだ。くれるのか、本当に。いいぞ。もちろんだ。俺たちは別に急ぎで入りようってわけじゃない。それにしてもこれでどうやって酒を作るんだ？原料のまま噛んでもいいんだが、そんなもったいないことするやつはいねえ。こいつを雪で包んで暖炉の前で1週間置く。溶けた水を蒸留すりゃ白人の出来上がりだ。扱い損ねると火事の元になるくらい強い酒だ。へえ、ちょっと興味あるかも。おい、ダメだぞリンウェル。分かってるってば。けどこれがなきゃ外働きは務まらんのさ。世の中あんたらみたいな人もいるんだな。ありがとうよ。
ズーグルで酒を作るなんて意外とたくましいんだな。少なくとも占領されてからの話ってことだもんね。蛇の目に睨まれたりしなかったんだろうか。むしろお酒で機嫌を取ったりしてたのかもね。この下にもまだ1個クエストがあるな。それも話してみるか。その前にヒヒヒ、人の話を聞き逃さないようにしないと褒美を逃がす手はないからね。あんたたちがどこの誰なのか知らない、どこかの誰なんて知らなくもないわ。私に関わらないでちょうだい。しつこいと通報するわよ。ストーカーしたみたいな言い方されたらちょっと腹立つな。また身内が一人連れて行かれちまった。指が凍りつきそうだ。そっちの巻き割り終わったのか。ああ、次は家畜に餌をやらないと。俺も木折りとかができたらいいのに。合ってるかわからないけどな。家にこもる仕事はその分疑われやすいんだ。寒くても俺はこっちの方がマシさ。まあそっか、家でやってる方が何かしらできるもんな。こそこそと。お前ら怪しいな。どう見てもこの村の人間じゃない。こういう時は通報する決まりなんだが、さあてどうしたもんか。余計な争いはしたくない。黙って通してもらえくれないか。執行隊に伝えれば褒美がもらえる。あんたらは何をくれる。何何も渡す必要ないわ。黙らせる手は他にもある。よせしよう。お優しいことね。よし、何があればいいんだ。そうだな、そうだ、食い物、野菜と果物を持ってきてもらおうか。村で栽培してるひょろいやつじゃダメだぞ。外に生えてる野生の生きのいいやつだぞ。ああ、あるある。これでどうだ。おお、なんだ、持ってるのかよ。まあいいさ、さっさとよこしな。これで騒がないでいてくれるのか。ん、ああそうだ、約束だからな。約束、そうだと思う。怪しいものね。そういや村でも栽培してるのにどうして外のものにこだわるの。言ったろ、外の生きがいいって。村の土地はもう痩せちまってる。でも勝手に村を離れるのは禁じられてるしな。第一ズーグルもうろついてるからな。それで私たちに差し出せってわけ。いい性格してるわ。せいぜい味わって食べることね。食べる。バカ言え、そんなもったいない もったいないことするもんか。食べないなら何に使うんだ。売りつけるに決まってるだろ。欲しがるやつはいくらでもいる。やれやれ。片棒担いでしまったらしいな。この調子で雪解けは遠そうね。まあ報酬ライフボトルだったらいいんじゃないかな。聞いていた通りの反応ね。ああ、ずっと他人を疑い続けるとあんな風になってしまうのか。まるで厳しい寒さが住む人の心までいてつかせているみたいだ。あんたたち執行隊が連れてった人の仲間だろ。出てってくれ。巻き込まれるのはごめんだ。すぐ出ていくから質問に答えなさい。その執行隊はどこに向かったの。シスロだ、主婦だ、そう言ってた。やっぱり。しかしなんでこんなことに。ここしばらくこの村で騒ぎなど起きたことなかったのに。これ以上は時間の無駄のようね。お仲間を取り戻したいなら急ぐことだ。シスロ殿に連れて行かれて戻ってきたやつはいないんだ。おい、やめとけ。せっかく助かったのに。構うもんか。密告した気がすればいい。シスロ殿は収容所なのか。主婦なんだろう。主婦だとも。だが同じことだ。移動を禁じられてる俺たちにとってはな。俺の親も兄弟も蛇の目に連れて行かれてそれきりだ。きっともう生きちゃいない。
行けよ。それで一人でも多くの蛇の目を殺してくれ。行こう、シスロデンへ。ルディールの森を抜けるって出たな。誰も彼も褒美目当てに裏切る。何もかも貧しさと恐怖のせいだ。あ、なんか光ってる。ミルク。うん、この人邪魔。森ってことは、さっきとは逆の道行きゃいいのかな？あの野菜売りつけるって言ったクエストの方のここ、これを抜ければ。ここの人たちにとって蛇の目というのは本当に恐ろしい存在なんだな。スルド・ガナベルトの手先として実質この国を支配している奴らだからね。目をつけられたら最後。そしてジルファはシスロデンか。途中で追いつけるといいが。私はもともとみんなをシスロデンに連れて行くつもりだったわけだけど、一つ忠告。忠告？シスロデンへはこの先にある森を通るんだけど、すごく危険な場所なの。ズーグルか。うん、狼のね。ひときわ大きいのが群れを率いてる。私も雪道に襲われて、それで仲間とはぐれたんだ。わかった、気をつけよう。この先の森を向ければ主婦シフロデンだ。逮捕されるかズーグルの餌にならなければの話だがな。オッケー。危険な森に挑むんだ。準備はしっかり整えておこう。リンウェル、怪我をしたらシオンに言うんだぞ。他人ばかり見てられないわよ。仲良くしてほしいもんだね。落とすアイテム数アップか。アイテム数アップはいいね。仲間と過ごす、野営中で休憩するとき仲間と過ごすことで絆を深められます。絆が深まるといいことがあるかもしれません。あ、リンウェル選択できないじゃん。シオン、少しいいか。休もうとしてたのに何か用？いや、用というほどのことじゃないんだが。ならもう横にならせてもらうけど。少し話すくらいのことがそんなに面倒か。逆に聞くけど、あなたはなんでそうすべきだと思うの？なんでって、普段から話してないといざって時に困るかもしれないし。いざって時って？急に具合が悪くなった時とか。治癒術を使えば済むじゃない。シオンはそれでよくても、頼みたいやつは言い出しにくいかもしれないだろう。必要ならそう言えばいいだけだわ。私が意地悪して断るとでも思ってるの？そういうことを言ってるんじゃない。じゃあ何なの？回りくどい言い方はやめて。俺が言いたいのは、つまり一緒に行動するなら、いがみ合ったままよりそうでない方がいいに決まってるってことなんだ。よくわからないわ、でもあなたがそういうことを気にしているというのはわかった。あなたに余計な負荷をかけたいと思っているわけでもないし、だからできる範囲でもう少し話す機会を設ける。これでいい？ああ、十分だ。なら今日はもう休ませてもらうから、おやすみなさい。
少しは分かってもらえたのか。そろそろ休みましょう。それでいつまでこうしてるつもりなの？ずいぶん悠長に構えてるように見えるけど。別に悠長になんて構えていない。そうならいいけど、またすべきことを忘れたのかと心配になったわ。言われなくても分かってる。アルフェン、こっちは準備できてるよ。ああ分かった。寝る前も話し込んでたよね。あの光目と何話してるの？特別なことは何も。ただ話せば少しは打ち解けられるかと思って。なんで？レナだよ。協力し合ってるのは知ってるけど、仲良くする必要なんてないじゃない。この先も当分一緒に行動するんだ。ずっといがみ合ったままじゃまずいだろ。それにどっちかが命令するだけじゃ俺たちがされてきたのと同じだ。できることならお互いのことをちゃんと分かった上で対等に協力したい。だからって大体向こうもそんな気はなさそうだけど、ジルファがいなくなった途端このざまか。こんなギスギスしてたんじゃ勝てるものも勝てないけど、どうすればいいんだ。とにかくもう少し話を重ねてみるしかないか。891か。ブーストストライクに巻き込んだ敵に与えるダメージは増加。わあ、欲しいところではあるな。ダウンダメージアップ。そうだね。空中ダメージ。ジャスト回避の緩和。これはいるかな。でも、これ取るか。ジャスト回避した時に AG 回復は。でっかいでしょ。お、線溜まってる。これはいる。リンウェルはとりあえずこれだけだから、マジックチャージ強化540。あとサンダーブレード。オッケー。先を急ぐわよ。何か武器増えたりしてないかな。あ、増えてる。増えてるけど、まだ総菜が足りないね。オッケーオッケー。敵倒して総菜集めもしないとね。ここが例の狼がいるという森か。ジルファたちの気配はなさそうだな。うまくやり過ごして森を抜けたか、それともすでに襲われたか、どちらかね。嫌なことを言う。事実を言っただけよ。急ぐんでしょ。大丈夫だよ、フレル。リンウェルは何を隠してんだか。進むのも一苦労ね。ああ、うっかり道端にあるものとか見逃さないようにしないとな。まだいい方だよ。ひどい時は道に迷ってもそれに気づかないほどなんだから。どきなさい。はい。危ない。危ない。危ない。炎よ、巻き込め。マジック。
炎よ、マッコメアナカモイ、行くわよ、ぶっ飛べ、マジンゲン、アッシャドメ、こっちの番だ、次、倒れてからじゃ遅いのよ。ありがとう。なんだろう、これ。こっちに道があっ。ないわね。ここへそうだわ。早いところ上がろう。早いとこ上がろう言うて潜ってるからな。でも素材は欲しいんだもん。ここの魚はなんだ、あ、サーモンか。ってことはこのエリアの全部サーモンかな。ん、こっちにもまだ道があるな。何かあるのかな、この辺に。オレンジグミか、ローパー。よいしょ、なかなか まさかのその2人のコンビ技か。この素材武器に使えそうね。大地のなんとかでこいつらから手に入るのか。だったら倒しまくるぜ。私に任せて。マズイちゃん、マズイ状態だよ、アルゼ。そう言われる。終わりだ。下げろ。やっと当たれ。このまま。止めておく。決めてやる。この元に。マズイちゃん。これは温存。強い。叫び。このまま。終わりだ。全然 AG 読みてなかったぜ。上出来ね。ジルファを追わなきゃいけないってのに迷いそうだ。村と地方を結ぶ街道なのに、なんでこんな入り組んでるんだ。しかもなぜズーグルがうろついているんだ。見張りとして置かれてるんだと思うよ。レナはズーグルを制御できるから。文句を言っても始まらないわ。早く抜けてしまいましょう。問題なさそうな相手だな。アッシャドメ、マジン、マッコメ、相手には困らないな。マジンセン、やっと、ウッコメ、やっと、アッシャドメ、ビール、精霊力を、アタッカメ、やったか、完璧だね。おお。戦闘中よ、集中なさい。楽勝だったね、フルル。高いな。この下にも何かあるね。間抜けて、あー無理か、行き過ぎちゃった。お金ゲッチュー。
そこにもなんかあるな。そうだね、これ上上がってなんかびっくりがあるから、それだけ確認しようかな。治療してあげましょう。食料探しに来た、怪我をしてしまって、お願い見逃してちょうだい、これあげるから。ありがとう、しよう。できることをしただけ。はい、というわけで今回の動画はここまでにしようかなと思います。ちょっとまだ道は長そうなんですけど、頑張って主婦シスローデンに向かおうと思います。チャンネル登録とグッドボタンの方お願いします。次回の動画までまたねー。